皆さんいかがアクアお過ごしでしょうか。文献アクアリストのハテナです。はい、ということでですね、今回は感謝ということでですね、はい、お話をさせていただきたいと思います。っていうのもですね、私 YouTube を始めて、まあ、約1年そうですね4ヶ月ぐらい、2021年の5月に始めましたので、チャンネルを登録ね、しましたので、そこからですね1年約4ヶ月、経過をしまして、なんと、チャンネル登録者数2000名達成いたしました。いやー、ありがとうございます。本当に今まで、ご覧いただいた皆さん、いや本当に皆さんのおかげでここまで続けていることができると言いますか、まあ、本当にですねもう感謝の一言しかございません。まあ、これまでですねいろんなまあことがありまして、この1年4ヶ月の間にですね、まあ、結構皆さんにとってもこうなんて言うんでしょう、私本当に初心者でもう全くわからない状況からこのアクアリウムを始めましたので、こうもう本当に間違ったことというか、はい、まあ、皆さんからしたらありえないようなことっていうのももしかしたらやっていたのかなと。いや、やってました、実際。はい、おそらくやってました。なんでまあそういうところでですね、まあ、本当に不快に思われた方っていうのも、まあ、多々いらっしゃるんじゃないかなと思います。で現在もですね、まあ、私そんなに、まあ、自分のこのアクアリウムの腕に自信があるわけでもないですし、例えば整体とかもこうもう本当に残念なことにこうお亡くなりになるっていうことも、まあ、まだまだたくさんありますし、まあ、自分なりにはかなり、できるようになってきたのかなっていうふうには思うんですが、ただまだまだやっぱりねアクアリウムは奥が深いなというふうに今は本当に痛感していますし、今後もまあまあ、間違ったこともたくさんあるかもしれませんが、まあ、ぜひご覧いただければというふうに思います。はい、でまあ、今回はこの、まあ、2000名達成したということで本当に感謝を申し上げたいということが、まあ、テーマになるんですが、まあ、私最近本当に思っていることがありまして、このアクアリウムをされている方に悪い人はいないというふうに、いやー、まあ、ちょっと思っているところがあって、まあ、っていうのもですね、まあ、よくこう言うじゃないですか、まあ、犬を飼っている人に悪い人はいないみたいなね。まあ、それももしかしたらアクアリウムに、まあ、当てはまるんじゃないかなっていうふうに本当にね思う次第なんですよ。まあ、確かにちょっと最近こうメダカが結構流行ってきてるみたいで、こうメダカをねこう盗んでしまったりとか、あるいはもうこう選別とかをしていらなくなった、まあ、不要になったメダカっていうのをこう川とかに流してしまって、ちょっとこう生態系にね影響を与えてしまう方っていうのもいらっしゃるっていうのはニュースとかで、まあ、見ています。ただ私のチャンネルでですね見ていただいている方、またコメントいただいている方っていうのは本当に、まあ、なんて言うんでしょう、まあ、いい方ばかりというか、いやーもう本当にね私、まあ、恵まれているなというふうに思っています。まあコメントもですね本当にたくさんいただいているんですが、いやどのコメントも本当にこうなんて言うんでしょう、まあ、ルールっていうのがあるのかないのか私もあんまり分かってないんですけど、まあ、ちゃんとこうね、しっかりしたコメントというか、こうまあ、誹謗中傷みたいなものが本当にないので、いやこれはねいや素晴らしいことだなというふうに思っています。いや当然なんて言うんでしょう、こうお叱りというか、いや間違ってるよとかね、いやそのやり方はダメだと思いますみたいなことはコメントをいただきます。いや本当にこれはたくさんいただきます。でそれはね私は本当にありがたいことだなというふうに素直に、まあ、思っています。まあ、実際ちょっとねこう心に打ってくるような部分っていうのは、まあ、ないかといえば嘘になるんですけど、ただやっぱり私がこうアクアリウムをやっていて、こうもうただ初心者でね始めたばっかりのこうアクアリウムをやってる人間としては、やっぱり間違ってることっていうのはたくさんありますので、もうそれをご指摘いただけるっていうのは本当にね本当にありがたいです。もうその気持ちがもう一番大きいというか、はい、いうふうに思っていますので、まあ、今後ともですねぜひ間違っていたりしたら、もうぜひそこはね、訂正していただいたりとか、ぜひコメントいただければ本当に嬉しく思います。またそれ以外のコメントでも本当にこう励ましの言葉であったりだとか、いろいろこれまで本当にたくさんですねいただいてきました。いやーもう本当に、まあ、そういった方たちのおかげでここまで、やることができているというふうに思っています。まあ、この2000人登録のこうペースとかっていうのはもう私はあんまり他とね
比べるようなことでもないと思いますし、私はただただ自分の好きなことをずっとこういうふうにやっていて、でそれがこれだけの多くの方に見ていただいたり登録していただいているっていうのが本当にこう嬉しくて、驚いて、はい、いうところでありますので、私としては本当に、このまま言っていただけたら嬉しいなというふうに思います。はい、ということで今後ともぜひよろしくお願いします。ということで、今後です。はい、今後の私の活動についてということなんですが、以前ですね、このアクアリウムラジオでもお話をしたことがあるんですが、私自分の趣味の部屋、主にアクアリウムに使う部屋っていうのを今ちょっと探していますということをですね、動画でお話をしました。でそれもね、結構本当にたくさんの方にコメントいただいて、で、私それ以外にもですね、 YouTube で初めてこう統計というかアンケートを取ったんですよね。でそれもね、もう驚くべきことにめちゃくちゃ多くの方が答えていただいて、で本当に嬉しかったです。いやもう最初ね、こうアンケート取ったってもうほとんどもう10人とかそれぐらいしか答えてくれないっていうふうに思ってたんですけど、なんとね、今ちょっと見ますと150いくらだったかな、150人とか超えてたんですよね。ちょっと見ますね。あ、153名の方が答えていただいているということで、いや本当にありがとうございます。ちょっと共有をさせていただきます。私がアンケートを取ったのはですね、自宅以外に趣味の部屋として部屋を借りている方っていらっしゃいますかと。で、借りている、借りていない、借りれるもんなら借りたいわというこの3つの選択肢でお聞きをしたわけです。ちょっと共有しますと、借りているという方が153票のうち 5% ということですので、いやおそらくこれ本当に 5% でしょ、7人とか、はい、7名の方ぐらいですかね。で借りていないが 33% で、借りれるもんなら借りたいわが 62% と、これがね、圧倒的多数の方が選んでいただいているということになります。はい、ということで、この統計を見るとですね、やっぱり皆さん結構こう自分の趣味の部屋っていうのは欲しいなと思っている方は多い。ただやっぱり現実なかなかそれは難しいというのが分かりました。で、コメントもですね、前回のアクアリウムラジオでいただいたところだと、やっぱりこう、私本当に、あ、このコメントはと思ったのをちょっと紹介させていただきますと、誰っていうのはこれちょっと言うのは許可を取ってないのでやめておきますが、前回の動画のコメントですね、やっぱりこう家族は一緒に住んでいたいと、はい、この家族っていうのは当然お魚さん、ペットのことだと思うんですけど、やっぱりね、家族だから一緒に住みたい。いやこれはね、いやもうちょっと私ぐさっときました。いや確かにそうなんですよ。いや一緒に住みたいんですよ。はい、いやそれは本当に間違いないですよね。やっぱ毎日会いたいのが家族じゃないですか。いやそんなこともない。いやどうなんですか。私が勝手に思ってるだけかもしれませんが、はい、それはありますよね。であとは水漏れとかですよね。やっぱりそれを気にして、いつもやっぱりいないですので、他の部屋を借りるっていうのは自分が住んでる部屋ではないので、そのあたりがね、やっぱり怖いっていうのは、それ私もよくわかります。はい、なんで結構ハードルはね、かなりたくさんあるというところですので、実際私がどうするかっていうのはまた今後ご報告はしたいと思います。はい、ただ実際こう借りている方が 5%、 おそらく答えていただいた方で7名ほどいらっしゃる、これがアクアリウムとは限らないんですけど、聞き方としては趣味の部屋でしたので、ただ私の動画を見ていただいている方っていうのは基本はアクアリウムをされている方だと思いますので、アクアリウム部屋借りていらっしゃる方がいらっしゃいましたらね、どういうふうに運営をされているのかっていうのは本当に気になるところです。はい、やっぱりこう自分の家に、借りるとしてもね、自分の家にかなり近いところであったり、はい、目の行き届くところにあればいいかなと。例えばね、隣の家っていうのが一番いいんですけど、私の家はね、もう一軒家ですので、なかなかこうマンションみたいにね、隣の部屋をこう、マンションでもちょっと無理ですかね。はい、隣の部屋を、家を借りるっていうのはね、ちょっとなかなか現実的ではないんですが、それが一番理想ですよね。だとしたら、毎日でいても、いい、
はい、毎日行くことができると思いますので、はい、まあ、ちょっとねそのあたりがまあどういうふうに運用していけばいいのかっていうのはかなり難しいというふうに思っています。はい、まあいずれにせよですね、もうこれからもどんどんアクアリウムを楽しんでいきたいなっていうふうに思っております。まあ私のこのねアクアリウムに対するこの思いであったりこの気持ち、まあ、本当に楽しいんだっていうのがね伝われば一番嬉しいなというふうに思いますので、はい、まあこれからもそういう動画をねアップしていければなというふうに思っています。はい、ということで今回は2000名達成ということで本当にありがとうございます。ぜひこれからもよろしくお願いいたします。はい、ということで本日も最後までご視聴ありがとうございました。ぜひこの動画が良ければ高評価チャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた。